人生見据えていきたいと思ってます、はい、なのでよかったらこの指輪を受け取ってください。お願いします。ありがとうございます。なんか楽しそう。ありがとうございます。すごい。すごい。指輪つけてみてください。大丈夫？こんなやつ。指輪つけさせてください。指輪つける。じゃあ左手を、左手を釣り指を。本当に？はい。つけてよ。めっちゃ震えてるよ。お、ちょうど入った。大丈夫？大丈夫。すごいよ、なんかすごいよ。ね、ありがとうございます。大丈夫か？これみんな僕が呼びました。本当に？違うでしょ。ありがとうございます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 。何も知らなかった。逆サプライズだと思ってね、うん、今日ね。そう僕があの彼女のお父さんにここのチケットを取って渡してたの先に。で彼女にそうお父さんから伝えてもらって、彼女は僕にサプライズできてるんですけど、実は僕全部知ってるっていう。お兄さんプロポーズしてみて、はい、どうですの気持ちは。いやもう本当最高の気分ですね。はい、こんなもう本当に今日って決めてて、もう3ヶ月前ぐらいから実は TikTok とかもやってるんですけど、そうなの。そう3ヶ月前から準備して、彼女のためにもういろいろ考えてやってきたので成功してとても良かったです。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、幸せな家庭を築けるように2人で頑張っていきたいと思います、ね、よろしくお願いします。よろしくお願いします。恥ずかしい、はい、気持ちいい。でも今年するとは決めてたんですけど、いつは全然知らなかったのでびっくりです。でもまあ彼女は結構、うん、その今日一粒万倍日っていう日らしいんですよ、うんうん、なんかそういうのすごくなんかいい日を大事にしてて、でまあいくつか今年もね2024年もあるんですけど、その中からね僕は今日を選んで用意してきました。うん、ね、うん、びっくりです。あ、恥ずかしい。いやもうね、僕は全然恥ずかしくないですけど。めっちゃ集まったよ、だって。ね、はい、ありがとうございます。まあ、震えてるよ。